とビデオとか撮ってもいいですか？すいません、はい、上がってもらったらすごい綺麗ですよ。そうね、すごいね。こんな離れてるとこと思わなかったからかな。そうですね、すっごい上まで行って、ホテルからだいたい5分ですね。そうですね、8分ぐらいですかね。はい、ここ自体がですね、ヴィーナスブリッジっていう観光のスポットになってまして、はい、建物自体が公園なところなので私有地になるので、本当は建てれないんですけど、はい、昔からこの建物だけここであるっていう。こちらでお料理の準備が全て整いました。簡単ですけれども、上は常温のパン、下にはこのように温かいパンをご用意しております。熱した石が敷いてございますので、常に温かい状態が保たれております。ではですね、まずは1つ目、クロワッサンからですけれども、こちらですね、まずは何もつけずに端の方を少しお召し上がりになってみてください。サクサク感と風味をお楽しみいただけるかと存じます。でその後はですね、こちらの3種類のバター、奥からパセリ、トマト、白いプレーンのバターでございまして、そのうちの白いバターとイチゴのコンフィチュール、こちらはですね、クロワッサンにたっぷりとお塗りいただきまして、甘みとバターの風味をお感じいただきながら、サクサク感とともに お召し上がりくださいませ。で次にですね、こちら黒くつぶつぶとしたペーストをご覧いただけるかと存じますけれども、こちら丹波産黒豆きなこペーストと申します。こちらの四角いフィナンシェと大変相性の良いペーストでございますので、たっぷりとバターのようにお塗りになってお召し上がりくださいませ。次にお客様の手前にご用意しているヨーグルト、こちら市販のヨーグルトと比べまして乳酸菌が10倍ほど含まれている特別仕様のヨーグルトでございまして、酸味も少々強めとなっております。ですので、こちらにも甘みを加えてお召し上がりくださいませ。甘みにはこちらイチゴのコンフィチュール、こちら美味しくお召し上がりいただけますし、またですね、こちらの栗の花の蜂蜜、横にございますグラノーラなども添えていただきますと、甘みと酸味、サクサク感、お口いっぱいでお楽しみいただけるかと存じます。次にこちらエッグカッターと申しまして、卵をお割りする道具でございます。卵にこのようにお帽子のように乗せていただきまして、ボウルを高いところから2、3個このように落としていただきますと、卵に自然と丸くひびが入ってまいりますので、こちら添えてございます。スプーンをひびの部分に差し入れていただきまして、蓋を取るようにお外しくださいませ。お外しいただきましたらですね、こちらアコーさんプレミアムソルトと申しまして、お塩をご用意しておりますので、こちら卵の中に直接お好みの量をお入れいただきまして、半熟でございますのでスプーンですくってお召し上がりくださいませ。こちらホットコーヒーミルク、こちらカップの中で合わせてピューレとしてお召し上がりください。最後になりましたが、パンはお一人様6種類と少々量も多めとなっておりますので、お召し上がりになれなかった時はですね、こちら紙袋に入れてどうぞお持ち帰りくださいませ。簡単ではございますけど、説明以上となっております。景色とともにゆっくりと朝食お楽しみくださいませ。はい、失礼いたします。ありがとうございます。すごいな、
クロワッサン。これ落ちるかな、thank you.